へえ。起きるって言われたし。芯を混ぜてくれてなかったって。はい。急にね。はい、じゃあ。嫌がってません。そうなんだよね。動画にならんから。倍速です。横笛スタイルでやらせていただいてます。フルート歴も何年ですみたいな。フルートじゃないの？横笛？フルート大変欲しいからな、あれは。あ、こうちゃん？寒いんだろ。今日はね、寒いから。寒いからかわいいね。白はかわいい。かわいい。私もかわいい。そうですか。はい。かわいい。
ね。なんだよ。はい。なんだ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 。はい。おはよう。おはよう。うん。おはよう。おはよう。はい。はい。かわいいね。